こんにちは、こんばんは、ダイスチャンネルダイスです。今回はドラゴンボールヒーローズアリツメットミッション X やっていきます。今回行くところは時空の扉 1-1 の始まりの荒野の一番奥、超ボス対戦していこうと思います。相手はナッパでした。スーパーサイヤ人なんだなっていうことで、ラディッツよりよっぽど根性がありそうだ。俺のとこ来ねえか。えお断りだ。お前の仲間になんて絶対にならねえぞ。生意気なガキだ。力づきで仲間にしてやるぜ。サイヤ人らしくな。ナッパはサイヤ人の中でも異常なタフさを持つ屈強な戦士だ。この時空の扉の主ではないようだが、かなり強力な相手だ。気をつけてくれ。それではバトル行ってみます。現在デッキこの5体でやってたんですけど、変えてみようと思います。はい、ラディッツにします。ということで次はヒーローバッジを選びます。どれにしようかなといつも迷うんですけど、どちらの効果を使うか、このヒーローバッジにするんだな。はい、ドラゴンボールレーダー、これのヒーロースキル、2ラウンド開始時敵チームの戦闘力が 20% ダウン、これにしてみます。アルティメットミッション X で初めての超ボスなのでどうなるかわからないですが、一発で勝てたら嬉しいですよね。最強のボスが現れた。サイバイマン連れてるんだチャージインパクトパーフェクトで KO すればウルトラクリア。狙いたいけど難しいかな。アビリティ発動してもらってるのとヒーローバッジの効果入ります。ラウンド1、ハイパーテンション、闘志がみんな切ってくる。毎回使えそうな気がしますね。今回はバーサーカーカードを下ろして、悟空の前に配置しようかな。この位置で仲間への指南つけました。敵チーム先行、一番前に並んじゃってますね。先行は取られたのでガードしっかり。わー、連携多いなここだ、ガード。パーフェクトじゃないけどガードできました。それでも4401ダメージ入っちゃいます。オッケー434、今度はこっち連携アタック入るけど、ここ決めていきたいな。この辺、いやーチック低かったけど勝てたので必殺技出ます。気合い砲が出て3600以上ダメージ、まだ1万相手チーム HP 残ってますね。ここで発動して巨大モード、巨大かー、きたきた、よし。回して巨大化して必殺技出してもらえるように頑張ろうまだ今作1回も必殺技は確か出してないと思うので、巨大化成功、怪力の大猿。ただここでアタッカーはサポートエリアに回していた2人、これで決定。連携やっぱり入れたいので合わせました。鋼の精神アビリティ効果、あ、これでも負けてるんだ。ナッパのみですね。まずい、まずい、おお、きたこれで連携でパーフェクト取りたい。いけ、あー、パーフェクトじゃないけど勝った。
たのと必殺技を発動します。よかった、気合い法5228、相手の HP は5129、必殺技来い、来た来たこれだったらいけるでしょう。あ、でも残ってる。ラウンド3入りました。最後は向こうはアビリティ効果が真の力、サポートエリアのラディッツと私のキャラを一番前、これで行ってみます。スーパーサイヤ人チェンジ、ここで成功させて必殺技打っていきたいです。あとはラディッツにもロックオンが確かあったので、ここで発動すると思うんですよね。あ、来た来た、ナッパでいいかな、端っこ、いや、ナッパにします。で、ロックオン、圧倒的な態度。一応これでまだ相手が先行、ガードをして攻撃すれば勝てると思います。向こうの連携が結構痛いですね。ただ私はまだ多い気がするいけ、パーフェクトじゃないけどガードは効いてるけど4218、強ここ、よかった。ギリギリになりそうだったんですけど、これで決定すればいけますね。オッケー、ほんとギリギリだ必殺技サタデークラッシュ、よし、まあ、これほどの強敵を倒すと超ボスミッションクリア。ハイスコアボーナスもゲットできました。想像以上だ、やバッジは戦闘ジャケットレア、どれがいいかな、4ラウンドでもヒーロースキルが結構良かったですよね。ここは見ると1ラウンドのこっちを捨てた方がいいかな、うんですね、こっちを置いていきます。はい、レベル上がるかわからないけど経験値獲得します。お、来た、レベル26になりました。パワーが20アップ、次のレベルまでは702。他の仲間もレベルアップしてます。もうちょっとずつ育ってていきたいですね。ナッパのカードを使う力を取り戻しました。そしてカードゲット。アクセサリーゲット、気力戦闘ユニットセットとカードブレイクを手に入れました。ミッションクリアは戦前にゲットしたナッパのカード、内容を見ていこうと思います。2枚ゲットしたうちの1つはキャンペーンカードですね。バーサーカー、状態は通常のナッパ、 HP1600、 パワー2500、ガードが2000、ほとばせる闘志、3ラウンド目開始時自分の気力を全回復する、自動です。バーストはバーストアタック、必殺技発動時敵に与えるダメージをアップできる毎回。必殺技はデラックスボンバー、必要ヒーローエナジーは7となってました。でもう一個ゲットしてる方は多分コモンだと思います。あ、コモンですね、ヒーローカード、コモンナッパ、 HP1600、 パワー1500のガードが3000、ガード高い、アタックが不意打ち、
毎回出ますね。あとはデラックスボンバー、ヒーローエナジー消費は5になっていました。ということで、始まりの荒野超ボス撃破できました。ここでナッパのカードが解放されるんですね。ということで、最後まで見ていただいてありがとうございました。それではまた、 See you!